二人だけか。よかった。いい知らせがある。お前の父親を殺した奴を見つけたぞ。出てこい。こいつは買収されてな、親父さんのワニ肉に毒を持ったのだ。こいつはあんたらを裏切ったわけだ。慌てるな。運び出せ。命令するまで入れるな。はい。みんな外に出るんだ。お前が負けたらこの名を進呈しよう。私の直筆だ。
あ